どうも、ベタです。ドラクエタクトをやっていきたいと思います。はい、ファンさん、アップデートがやってまいりました。そちらを見ていきたいと思います。で、まずはじめに、ドラゴンクエスト1、イベント第3弾が今日からスタートです。で、それの目玉である、ドラゴンクエスト1ボスバトル EX 竜王。こちらも実装されておりますね。これは、消費スタミナゼロで何度でも、挑戦可能なんですけども、かなり強いボスでした。まあ、何回かやるうちにね、ある程度の攻略法を見つけましたので、一応自分は倒すことはできました。まあ、この動画の最後にね、まあコメントをつけつつ、まあ一回挑んでいこうかなと思っております。あと、ログインボーナスも来てますので、しっかりとログインしましょうという形ですね。で、続きまして、そしてガチャも来ておりますね。漢字バージョンの竜王、進化形態の竜王と影の騎士が登場されております。期間は8月7日金曜日10時から8月18日火曜日9時59分まででございます。で、ピックアップのモンスターはこういう感じで竜王で影の騎士が来ております。で、今回ね、10連スカウトさせてくれるんですよ。チケット10枚配布されておりますので、皆さん、運のいい人はそちらで当ててください。まあ自分もね、まだ引いてませんので、今から引きたいと思います。一応プレゼントでね、来てますので、引き取って使ってください。いやー、ここで竜王を引いてくれると、自分はね、回さなくていい。ガチャを回さなくていいので、ここで引けるとありがたい。ではまあ、引いていこっか。はい、では10連していきまーす。まあ、出なかったらね、また後日、追いガチャはさせていただきます。さあ、ここで出てほしいんだが、どう？さすがにね、無料のものなんで出ないと思うんですけども、3% ぐらい S の確率はありますんで、でも、金1個。金庫ですね。昇格してくれればいいけどな。してくれないんだろうな。もうこの辺は、そうだよね。昇格なかったら、金で昇格しろ。いやー、残念、昇格しない。そして新キャラじゃなかったら残念ですね。はい。まあ、こんな感じでね、ヒレ聞けますので、皆さんも引いておいてください。で、運よく竜王を当ててくださいっていう感じですね。はい。で、その他なんですけども、夏のスタミナゴールドキャンペーンとしまして、今回の、ドラゴンクエスト1のイベント交換所にてアイテムが追加されております。で、13日には、デイリークエスト、ゴールドクエストの、獲得ゴールド 1.5 倍。で、スタミナログインボーナスもあるらしいので、まあ、しっかりとね、やりましょうという形かな。で、受け取り期間としましてはね、8月7日から、8月18日までで、1万ゴールドとスタミナ層、ここ、スキップチケット20枚手に入ります。これもね、手に入れておきましょう。さっきプレゼントボックスにありましたね。で、先ほど言いましたが、交換所にアイテム追加は、1000ゴールド。で、これは必要メダルが100枚。で、交換回数は15回。で、スタミナの草が1個。で、これはメダル50枚で、交換回数10回となってますので、このスタミナの方はね、絶対手に入れた方がいいと思います。手に入れて、その分周回すれば、メダルは手に入りますので、しっかりとやりましょうという形ですね。はい。じゃあ、まあ、最後に、ボスを倒していきたいと思います。今回の竜王は、ギラとヒャドが弱点です。まあ、それを考慮しつつ、まあ、パーティーを組んで、まあ、最高召喚火力を出せるようなパーティーで挑んでください。自分的には、キラーマシンがおすすめです。そして、今回の竜王なんですけども、3割削ると、竜王の闘気って言って、まあ、守備力とか攻撃力を上げるデバフをつけてきます。で、5割削ると、まあ、体力回復をさせてくるんですよね。で、周りのモンスターの体力も回復させてくるので、まずは周りのモンスターを片付けましょう。まずは周りのモンスターを片付けて、そして、竜王を殴り切る。で、おすすめとしましては、7割ぐらいまで調整します。7割ぐらいまで調整して、そっから一気に、まあ、自分の最高火力を出せるような形にして、殴り切ります。で、多分自分の火力だと足らないんですよ。自分の火力だと、まあ、その7割を一気に削ることはできないので、2ターンに分けます。まあ、次のターン、7割切るじゃないですか。切ったら、竜王の闘気やってくるんですね。なので、実質2ターン。2ターン猶予があるんですよ。2ターンのうちに7割を削り切れる火力ならば、倒し切れるという形なので、まあ、とりあえず、MP も、ちょっと温存しつつ、まあ、周りの敵をまず倒して、やりましょう。で、自分的には、スライムエンペラー持ってるのならば、一番火力のある、モンスターにひたすらエールをかけるといいと思います。
3回エールをかけれるので、エールをかけて、うん、一気に殴り切る。それがいいと思います。今回のスライムエンペラーの役目は、まあ、ヒーラーっていう役目もあるけど、デバフをつける。デバフをつけるっていう意味もありますので、まあ、しっかりデバフをつけてから、殴り切りたいと思います。もちろん、味方モンスターが死んじゃうと、まあ、瞬間火力が落ちてしまうので、最低限のヒールはしてください。うん。そして、MP をできるだけ置いて、竜王に挑むという形がいいと思います。で、これはローリングぐらいでちょっと調整しようかな。竜王もそろそろダメージを与えていきたいので、3割は削り切らないといけないので、ちょっと竜王に当てていきます。で、どうすっかな。MP 温存したいんだよな。MP 温存したいんだよな。どうだろう。まあ、この辺で、あとは、竜王、普通バージョン。進化前バージョンが倒してくれるのかな。メラミあたりで倒せない。メラゾーマだとちょっと MP がね。はい、これで OK です。はい、で、最後、まあ、スライムエンペラー、エールかけとこうか。うん、最悪、いつ死んでもいいんでね。スライムエンペラー。エールだけかけ切って死にたいと思います。はい、そして、まあ、こいつもね、ちょっと体力ないから攻撃されちゃうと終わるけど、多分、これはそうだよね。そっち行くよね。そっちでダブル攻撃してくるから、で、ここはマヒアドギリはいかない。マヒアドギリ行くと多分3割切っちゃうんで、マヒアドギリ行かずに、ちょっと、手加減しよう。おっと、ミスった。マジか。ミスりましたね。じゃあ、ちょっと3割削っていかないと、ちょっと体力的にも厳しくなるんで、もういいや、MP 使えちゃいます。で、メラゾーマ？いや、メラミかな。メラミでいくか。はい。で、ここで、まあ、最終エールかけとこうか。最終エールかけてきます。もう多分スライムエンペラー次のターン死ぬんで。まあ、ここで全員生かすっていうミッションクリアするためには、まあ、スライムエンペラーはね、うん。後ろに下がって回復してください。そうすると、残します。で、これはもうスルーします。で、次の、この、キラーマシーンのターンから、ガチで殴ります。で、こっからもう、殴り切ります。殴り切るしかない。おっと、あ、MP が足らない。こういう感じで MP 足らなくなるとちょっとしんどいんでね。まあ、ちょっと気をつけましょうという感じですね。さっきちょっとね、キラーマシーンがミス出したのが痛かったな。で、スカイドラゴン、まあ、倒していく。グレートドラゴンも倒していく。で、これが陶器なんですよね。で、一旦稼げるんですよ。一旦稼げるので、まあ、ちょっと相手守備力上がっちゃいますが、ここで殴り切る。ここでしっかりと殴り切ってください。もうここで最大火力を見せていく。もう守備力も上がって6しかダメージ与えられないんで。うん。まあ、ダンで OK だね。はい。こんな感じで倒すことができます。まあ、ある程度の火力は必要なんですけども、まあ、一気に殴り切ることによって、7割から一気に殴り切ることによって、まあ、回復。うん。回復は避けれますので、ぜひ、こういう形で一気に殴り切るっていう形をとってください。はい。本日は以上とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。こちらの動画が良かったなと思う方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ビタでした。さよならー。